皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのとしです。高校受験対策、定期試験対策にもなる中学理科基礎ミニテスト、今回は原子の構造について穴埋め問題を解いていきます。下線部に言葉を入れましょう。ここにヘリウム原子の絵があって、これを参考に考えてください。1、原子の中心には原子核があり、この部分が原子核になります。その周りにマイナスの電気を持つ丸1、これがあると。2、原子核はプラスの電気を持つ丸2、プラスの電気を持っているこの丸2ですね、これと電気を持たない丸3、丸3はここですね、これからできていると。3番、原子は普通の状態では丸2の数と丸1の数が等しく、電気的に丸4であると、こうなっています。皆さんは一度ここで動画を止めて、この番号のところに入る言葉考えてみてください。そして答えが分かったらもう一度動画を再生し、正解を確認しましょう。正解はこうなります。1、原子の中心には原子核があり、その周りにマイナスの電気を持つ電子、これがある、これが電子です。原子核はプラスの電気を持つ陽子、ここの部分プラスの電気を持っているのが陽子で、電気を持たない中性子、この部分ですね、これ中性子、これからできている。3、原子は普通の状態では陽子の数と電子の数、この数が等しくて電気的に中性である、これが正解になります。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。